目インフィニティ大阪所属フェンリッチ選手 VS IGS 福岡所属モンスター選手の試合見ていきたいと思います。皆さん盛り上がっていきましょう。お願いします。さあこの組み合わせが来てしまった。初対戦、はい、見ていきましょう。まず第1試合目、開幕前し当てていく。そう、うまくフェンリッチ選手開幕後ろジャンプ、なかなか珍しいですね。そうですね、逆にナインの開幕少し歩いて前しっていう行動は開幕行動としてはどうなんですか。なかなかできないですね。結構怖い。に対しては、はい、ただここがそのモンスター選手の、まあ、相手がどのようなプレイヤーなのかっていう判断をする材料なんじゃないですか。あ、まず一発これで様子を見よう。フェンリッチ選手とモンスター選手さっき言ったようにここが初対戦なので、はい、相手を知らない状態からスタートしたら相手はどのように動くのかっていうのがやっぱ開幕で分かるじゃないですか。はい、さあそんなこと言ってたら凄まじい流れが展開されている。相当激しかったですよ。さあ第1試合第1ラウンド目奪っていくのはフェンリッチ選手。やっぱお互いなんて言うんでしょう、やるときはやるタイプのプレイヤーなので、力と力がやはり1試合目見ていきますね。ぶつかり合いがすごいよ、ね、後ろ投げ決めて、お、前下当たんない。この後どうなる。そう、うまく飛翔拳を前ハイジャンプで避けながら攻めていき、さあこのダブルアップからターミナイト出していく。さあここかなりずっとタクトをしていきましたね。いやしかしでも今の上り中段やっぱり見切りづらい、ね、ガンガン補正切りますね。さあここはダブルアップをうまく避けていく。これは確定でしょう。さあ今のはクンザイトだったので、はい、まあこのエキシダクセルだけで済んだんですけど、はい、後ろ攻撃、後ろゲートの攻撃から他の立ち絵、しゃがみ絵と派生してしまうとかなり痛いダメージをもらっていたの で、 あ、そうです。もしかしたらエキシダクセルオーバードライブキャンセルを警戒していたのかもしれないですね。画面激しかったので。なるほど。さあ立ち立ち振り回しますね。さあ前へ。さあやはりお互いに対策非常にうまいですね。あ、こういうことですか。フラックスナーチャーしっかりと。本当うまかった。ここはうわよく避けた。さあナインというキャラクター上ジャンプしてからの攻撃がなかなか当てづらいのでリスクは押すことはできなかったんですが流れは持っていける。さあ後ろへ対空、あ、素晴らしいな。さあここは凍結から、うわーマジか、これがミスか。バースト読んでしっかりとアストロニードを決めていく。いや景気のいいスタートですね、これ。そうですね、なかなかそのフェンリッチ選手にアストロリード決めてる選手見ないですよ。そうです、かなり僕も今珍しいもん見れたなと思ってちょっとワクワクしてるんですけど、すごいですね。すごいな、1試合目からもうまさにぶつかり合いという図式になりましたけど。世界の秩序を守る。ここからの流れはどうなるんだ。フェンリッチ選手はこのままおそらくジンだと思うんですが、ええ、ジンだと思うんですが、ジン。さあここからどうなっていくんですかね。そうですね、かなり珍しい立ち上がりというか。そうですね、なかなかそのナインでうまく流れを持っていかれた後に結構その早めに倒しきってしまいたいなっていう気持ちが焦ってくる場面ではあるので、はい、ここからどうなるかですね。もうステップが多くなってきましたがそこを冷静に咎めていく。さあ画面端を背負わせ連続ガードを展開し攻め続ける。こうなるとナイン側は少し厳しい。そうですね、魔法からストックがないので切り返しもなし。そしてこの陣の火力、さあ第1ラウンド奪っていくのはフェンリッチ選手。そうですね、やはり魔法ストックゼロの形で端に押し込んだのが非常に大きいですよ ね、 すね。フラックスナイチャーを全く気にしなくていいんで、あとはあの状況だと本当にオーバードライブからの切り返し行動との読み合い以外はしなくて大丈夫だったんで。さあこうなってしまうとやはりしゃがみ系統の技が残された状態でクイーンサイトを持たれてしまうとなかなかに見切りづらいですね。も見切りづらいですね。さあここしっかりとエリアル締めてダブルアップ、魔法が後ろにあるのでこの状態ではフラックスナーチャー打てないので
攻め立てていったんですが、ね、そこをしっかり戻して、あー、ナインの方が下にいましたね。さあ空中したステップの強さが今見えました。さあここはラビクルンスで使って画面端へと、さあここダブルアップですね。うお、これはおお、さあ前ジャンプ投げが見えたが何を読んでたんだ今。恐ろしい読み合いをしてた。そうですね。さあここで最終ラウンド開幕、お互いに前ハイジャンプからスタート。ダメージを奪っているのはモンスター戦士ですが、さあアメシストがこの技見れるのも珍しいです。シトリン、そうですね、シトリンを出せると、飛翔剣、そうですね、相手の飛翔剣を反射することができるので飛翔剣が打てない、なのでラインを動かしづらいと思われるので、あそこでのシトリン選択がかなりうまいですね。はい、さあこれはしっかりと完走すればアズライティングで足りていく。さあパーフェクトで取り返す、勝っていくのはモンスター選手。ここで2試合選手ですね。さあモンスター選手のその勝利パターンがかなりその圧勝か、接戦をギリギリ耐えて勝っていくかのどっちかなので、はい、やっぱ勝負強いですよね。そうですね、なかなかその気持ちも強いし、そうですね、あの普通のプレイヤーだとあのその怯えてしまってボタンが押せない場面も結構あるんですけど、そこ強気に前ジャンプ投げとか見せてまだ俺は気持ちで負けてないぞっていうアピールが伝わっているのがちょっとフェンリッチ選手に最後も押し負けずにいる要因なのではないかなと思われるんですが、そうですね、気まずいところでボタンを押せる心の強さはやっぱりすごいですよね、必要ですからね。さあステップをうまく使いフェンリッチ選手を、おお、マジか、素晴らしいな。さあラピスラズリ置いていた。さあここはコーラルで空対空、ジャンプしたし当たって凍結しながら再びダブルアップ、今のもおそらく垂直ジャンプ呼び空中投げがジャンプしたしカウンターしてたと思われます。なるほど、さあこれは倒しきれる、いや、やっぱりここは高いですね、ですね、ここも高いですね、判断力が素晴らしい。さあ一気にラウンドバッていく、続いて第2ラウンド、さあここからモンスター選手、いや、いい立ち非常に強いですが、ナインというキャラクターはですね、はい、そのあまり知られていないんですけど、ジャンプ中に技がスカッとし、通常技がスカッとしまった場合は着地まで何もできなくなっちゃう。それをなかなか見逃さないでそれにリスクを負わせるっていうのは難しいんですけど、しっかり決めてきましたね。やはり対策は光ってます。そうです、珍しい当たり方したですね。ここも表裏卓2回連続で表裏迫って、さあここはシーモスゲートを使って面白い寿司を見せていく。さあここはまだバース履かない、クリムゾンレイダー、さあターフェアイトからのセットプレー、これは確定してしまうか、ターフェアイトはカバーする、どうなる、うわー、うわどうなったの今、なんすかね今の、今のはなんでオーバードライブになったのか分かんないですね。確かに、あ、多分オーバードライブ中のしゃがみまやしがカウンターしたので、オーバードライブ中ってシーケンターは凍結するじゃないですか。凍結ですね。で凍結ってカウンター関係ないんで相打ちしたら溶けるじゃないですか。あー、で溶けてその瞬間にこうバーストバーストしたらオーバードライブになっていたっていうシーンだと思うんですけど、初めて見ましたね。リプレイ欲しいですねこれ。さあここからウガロバイト、さあ一気に長らかわれたバースト間に合う、うますぎるそれラッツらずにしゃがい前し差し込んでいく、うわー、これは今のは少し痛いか、もつれましたねさあ3試合選手モンスター選手、流れが止まらないですね。そうですね、さっきのそのお互い相打ちなった場面でオーバードライブから巻き返しても、あれも普段だったらなかなか起きないんですけど、そうですね、今の流れがそうさせたと言っても過言ではないですね。そうですね、やっぱりあの2ラウンド目もかなりフェニッチ選手があの押し切るかなっていう展開だったんですけど、やっぱあそこを持ちこたえてそうですねまくり返すっていうのはやはり流れ気持ち的にもおそらくなんかこうオカルトチックな雰囲気的にも
モンスター選手に少し傾き気味なのかなとかもしれないですね。はい、さあここからどうなっていくか。さあここから5試合取っていくのかなり気持ちメンタル強くいかないと。そうです、ね、厳しいですよね。あでもまさかあの圧倒的な強さを誇るフェンリッチ選手に 3-0 で先行するっていう、そうですね、こんな展開になるとは正直思ってなかったですね。全く思ってなかったので。さあ4試合目、ジャンプ下へ置いている、マエシーが当たってここはストックをためながら画面端へと運んでいく。さあここはラピスラズリからうまく拾って置き攻め。さあフラッグスナーチャーはしっかりと避ける。やはりフラッグスナーチャーに対する対策素晴らしいですね。スナーチャーに打球は絶対当たんないですね。ここしゃがみジャンプした C から、さあここはバーストを読んだ形か、警戒しつつっていう感じですね。まあ、コンボはできなくなりますけど、まあ、攻めは継続できるので問題ないでしょうって言ったところなんですけど、さあここから入れ替えてダブルアップ、前 B が今のはおそらくバリア漏れでしょう。裏にバリア張ったら表で前 B が漏れてしまったっていうシーンですね、今のは。そうですね、あとは今この試合を決め切った時のモンスター選手 の、 あのオーバードライブ発動もすごくいい判断だなと思って、ね、あの僕ちょっと見えてなかったんですけど、フェンリッチ選手 の、 あのオーバードライブアイコンがもう2回ぐらい技当てたら点灯するタイミングだったので、もうバーストさせないクンザイトから即オーバードライブっていうのは素晴らしい判断でした。さあクンザイト飛び越えていく、前立っている、さあギリギリガード見せて、さあギリギリガード見せているんですが、もう怯えることを知らないフェンリッチ選手。さあガンガン押して、うわ裏いった、ここ表裏宅、さあ前からラピッドキャンセル、ここバーサーに行く、うマジか。さあここからクンザイト、いやこれダブル変わるか、あるいはさあダブルアップをふんだんに使っていくが、ここは冷静に倒しきる。まさかのバーストだったんですけど、なんか今のモンスター選手だったらなんかありえそう、いけるんじゃないかっていう気持ちにさせてくれますよね。さあここはコーラでしっかりガード、さあ位置入れ替えて画面端を背負わせて、クンザイトで固め直し、非常に便利な技ですが、シャワミシーが当たっている、小説絶妙な位置で出していく、ジャンプ B カウンターからしっかりと拾って、さあクリムゾンリーダー、ここはオーバードライブをリバーサルで選択、ジャンプしたシーン合わせて、さあ再びダメージを奪っていくのはフェンリッチ選手、ダブルアップしっかりとしのいでいく、ジャンプシーから触って小説前はしっかり合わせる、ガードからフラックスナッチを割り込んでいく。さあやっぱり要所要所の防御面もしっかりしてますね、モンスター選手素晴らしいですね。さあこの勢い止まらない、 4-0 ですか、 4-0 フェンリッチ選手に 4-0 ですよ。さあここからがフェンリッチ選手非常に怖いところではあるんですが、モンスター選手のこの流れを引き寄せてからの押し切る気力、そうですね、一度やっぱこう攻勢に回ってる時のモンスター選手、僕が最初にあのモンスター選手の試合を拝見したあの育成選手との、試合で 4-4 の中で出してきたあのイザナミの破壊力、そうですね、そこからも見れる通り、やっぱこうこの攻めるぞってなった時の強さ、気持ちの強さ尋常じゃないです、ね、まさに怪物ですよね。さあステップで開幕立ち避けていき、ここうまい、うまいな、しっかりと硬直にしゃがみ前しに刺していき、エキシーアクセルでアクトプロへと突入していく。さあやはり開幕でフェンリッチ選手が選手への対策が完了したんですか、はい、大沢選手早いですよね。さあヒット対策が得意で、ヒット対策で対戦してますと言っているモンスター選手ですが、ここまでにヒット対策を瞬時に見抜き、この戦いに反映させれるのかと。そうですよね、まだだって
4試合目ですからね。ブレイブルー通してまだ5試合目これが。そうですね。それでもうほぼほぼ見切ってるっていうのはすごいですよね、はい、そうですが、フェニス選手やはりここはここからが前回リクテ選手戦でも見せました強さが出せるか。さあここはネフライトを持っているが、ネフライトをクンツァイトに変えてから攻め立てていく。さあクンツァイトふんだんに使っていきますね。ガンガン押していきますね。やっぱり攻めの強い技ガンガン使って攻める。これは難しい。さあ相手のミスも逃さない。さあステップを使い翻弄していく。さあしゃがみシーから地上ヒット確認している。クンツァイトガードしゃがみ回し、真後ろステップで受けていく。ジャンプカウンター、いいクタイクですね。さあアクティブローに突入。ここから火力が伸びるぞ。おお2連続ネイビー、ここでやっていくか。さあ最終ラウンドリーチをかけるのはモンスターライン。開幕コーラルからさあ攻めていき、ダブルアップ。止まんねえな。一気に体力は半分上。オーバードライブ、これは使わせたと言っても過言ではないですね。そうですね。タッチさせて、ここはさあダメージが高い、高いね。さあ半分取り返していく。オーバードライブで返すね。いやこれは前ステップで避けて、中さんこれ足ります、これまだ足んないです。さあダブルアップ、ガードシール、カウンターするとしゃがみ回しからここは巻き返していく。いや分かんなくなってきましたね。さあそこから、さあここからどうなる、空中投げ、どういう読み合いだ、バーストやって、最後はルベライト勝っていったのは IGS 福岡モンスター選手です。おめでとうございます。いやマジか、マジかねえねえ